引退と言っておりますけども、どう思いますか。もう試合前からもう正体は太陽ケアだった。武藤と再合体、今両国が一つになりました。ロブテリーを従えて武藤圭司がパートナーに選んだのはかつての盟友太陽ケアだった。デスペラードに対するにこの太陽ケアの力を借りた。今武藤の隣にケアがいる。世界タッグをも巻いたその盟友がエッスルワンのリングで再び再会。武藤圭司、その後ろをケアが歩いている。 DNA ロブテリーをも控えて今デスラードの前に立ちます。誰が予想したか、武藤圭司、ロブテリー、そして最後にリングに上がったのは太陽ケア、エッスルワンの T シャツを着ています。さすがに河野もこれには驚いたか。レッスルワン VS DNA スペシャルシングルマッチ、シックスメンタックマッチ、まずはレネ・デュプリ192cm 115kg 極悪非道を率います河野正幸、 188cm 127kg サモアジョー。デスペラードとの合体サモアジョー、素敵な笑みを浮かべました。 196cm 135kg ロブテリー、美しい肉体 TNA よりロブテリー、185cm 105kg 太陽ケアでした。 188cm 110kg 武藤圭司、負けたら引退、その宣言をひっくり返すか武藤圭司。小林さん、はい、X は太陽ケアでした。いや、びっくりしましたね。ケアをね、はい、またリングで見ることができるとは、うん、はい、そして武藤の隣にいるというのがね、はい、ケアとは思わなかったですね。今ゴングを聞きました。赤コーナー最初に出てきたのが X 太陽ケア、青コーナーは TNA よりサモアジョーであります。まだこの両国のその騒然とした雰囲気の中ゴングを聞きました。スペシャルシックスメンタックマッチ、武藤と組んだケアが今赤コーナーに立っています。そして対するは TNA が生んだ超人、 X ディビジョン世界タッグ、そしてあのカートヤングルを破って世界ヘビーを巻いたサモアジョーです。新井さん、はい、X が太陽ケアでした。いやー、本当びっくりしました。鳥肌立ちましたね。そうですね、ファンももう歓声というか驚きの声のが大きかったですね。ケア選手は2013年去年の1月に1回マット離れたんですよね、はい、ハワイ大学で経営学を学んだ留学ですね。そこから半年後に1回戻ってきて全日本プロレス出て、で今年の正月の1月2日3日にも出てたと思うんですけど、はい、まあ、それ以来じゃないですかね。ほとんどスポット参戦という形でしたから ね、はい、まあ、試合前に河野は今日本で出られるプロレスラーを探したところいないというふうに言っていましたが、まあ、確かに探したらいないですよ。そうでしょうね、ケアであればそのリストには入ってなかったでしょう。そうでしょうね。いや、これは本当にびっくりしました。でしかもここでリング上でサモア状態太陽ケアという組み合わせもすごいですね。そうですね、サモアジョー、あのカートアングルを破りました TNA を代表する選手。あと、そのサモアジョーパワーで打ち勝っていくという小林さん、ケアの力ですね。いいですね。今距離を取りました。
ケアと、そして武藤のタッチがその瞬間を今我々は待とうとしています。近づいていく。まずは太陽ケア、ロブテリーとタッチを交わしました。そして青コーナーはサモア城からレネ・デュプリであります。レネ・デュプリ190センチの113キロ、ロブテリー196センチの135キロ。まあ、ロブテリーの方はね、レスルワンにレギュラー参戦しているということで、はい、レスルワンサイドについてますけれども、まあ、この試合は言ってみればレスルワン対 TNA デスペラード連合軍のような形ですよね。青コーナーですね、はい。まあ、ロブテリーは TNA でグローバル王座も巻きましたけれども、はい、あと今テイクのドロップキック、まあ、これもある意味夢の対決ですね。 TNA 対元 WWE という。そうですね、はい、レネディプリは世界タッグを19歳、そして WWE タッグを20歳、最年少で体感したというその選手です、はい。今ダブルでの攻撃を豪快に投げていった。いや、ものすごいパワー。ロブテリー、もともとボディービルダーの選手だったんですよね。そうですね、あのイギリスのウェルズから来た選手なんですが、あ、出ましたよ。そして今武藤が入ってきました。武藤とレネディプリその一撃に両国が沸きます。あの昨日の会見で武藤選手言ってましたよね。小林さんが復活するような、はい、復活したいと思うような試合をしたいと。そうですね、小林さん、はい、改めてこの武藤圭司という男、小林さんにとってはどんな存在ですか？そうですね、まあ、同じ時代を生きてきた、はい、本当に素晴らしいレスラーですね、はい。今年の10月デビュー30周年を迎えます。51歳。いや、まだまだ元気で、はい、まだまだ元気ですかね。そして、まあ、デスペラードの河野も言っていますけれども、あくまでこの武藤は常に追われる存在なんですよね、うん、そうですね。あ、そして今ケアと武藤だ。ケアと武藤がタッチを交わしました、はい。まあ、この2人もともとタッグも組んでたし、世界タッグ、はい、世界タッグ取ったり IWGP タッグ取ったり、はい、世界最強タッグも優勝してるんでね、このチームがまた見られるってことかもしれませんね。そうですね、今レッスルワン W の文字の上に太陽ケアがいます。さあ、そのケアが赤コーナーに近づいて、ここはロブテリーにタッチを交わしました。2月武藤とのタッグでデスペラードに勝利をしているというこのロブテリーであります。2007年デビュー。対する青コーナーは河野、腕を取られている。まあ、この河野正行もヒールに転向してから非常にレッスルマンの中では存在感を新井さん出していますね。そうですね、あえて反旗を翻してデスペラードという軍団を作ったというのは、はい、やっぱりレッスルマンというのは新しいことをやっていきたいと、うん、まあ、そういった、ね、テーマを挙げているんですけれども、まあ、実際旗揚げしてみたら、まあ、メンバー構成というか、まあ、それはそれほどチーム構成というのはあまり変わらないということで、はい、それで不満を訴えて反旗を翻したわけですよね、まあ、ですから他団体を巻き込んでますよね、この河野選手は。そうですね、はい、そういった意味で TNA のサモア城を組み入れたというのもその一環なんじゃないですか。なるほど、場内のブーイングを、まあ、あえて買って出るというところですが、小林さんはこの河野という選手はどうご覧になってますか？そうですね、まあ畑戦を見ましたけど、このデスペラードっていうチームを作ってから初めて見るんで、今日は楽しみにしてるんですよね、はい。まあ、非常に素敵なコメントで、場内あえてアジテーション、盛り上げるということありますけれども、まあ、武藤圭司が邪魔だって言えるのはね、河野選手ぐらいですよね、レッスルワンで。これは場外で、あ、今サイト、そして坂本も加わって、もうもはやシックスメンタッグマッチではありません。まあ、これがデスペラードのやり方ですね、はい。さあ、サモア・ジョーも加わって最悪の軍団と化している青コーナーです。まあ、サモア・ジョーとは小橋さんは2005年の、ね、アメリカで戦ってますよね。あ、そうですね、はい、非常に思い出深い選手です、うん、はい。まあ、大きいだけではないんですよね、はい。まあ、非常に日本の、そうですね、うん、日本のテクニックに精通しているというか、はいはい。さあ、そのサモア・ジョーが飛んでいく戦闘。あ、これサモア・ジョー選手のパターンですね。127キロ武藤は返せるか。なんとか返しました。
まあ、なんせニックネームがサモアスープレックスマシーン、はい、サモアサブミッションマシーンと2つありますからね、まあ、相反するというようなね、その2つの代名詞を持っているというサモア城、ここで分断に入ります。サブミッションも非常にうまいですね。うまいですね、はい、さあ今分断に図って試合の権利があるのはサモア城と、そして武藤だ。チョップを見舞いしていく。ニュートラルコーナーの近くボディスラム、そしてもう一度いくか。今度は2位だ、127キロの2位。武藤なんとか返していく。左肩を上げました。ロブテリー、そしてケアはカットに入ることができません。ちょっとこれでね、レッスルワン軍はカットに入らないといけないですね。はい、まあ、3対5というようなレッスラードです。あ、これをかわした。そしてドロップキック決まっていく。一つ一つの動きに花がある。さあ、そしてケアが武藤を鼓舞して、今タッチがかわされた。武藤からケアへ、ケアのチョップ、そしてエルボー。長期休養、さらにスポット参戦ですけれども、小林さん、この動きいいですよ。いいですね。リングを離れていたとは到底思えない動き、うん、動きですよ。レッスルワン、その X としてリングに立ちました、まあ、ケア選手はジャイアント馬場さん最後の弟子と言っていいと思うんですよね。はい、川津落としを見せましたが、最後の王道とも言われている、はい、武藤選手が昨日の会見で、 X の正体は俺以上にプロレスの歴史や伝統を背負った選手かもしれないよと言ってたんですけど、はい、まあ、本当そうですね。王道という意味では確かにそうですね、はい、その通りですね。パワースラムを見舞っていきました。まあ、非常にベテランの選手が来るのではないかともね、予想されたファンがいるかもしれませんが、その正体は太陽系でした。さあ、河野が非常に高さのあるバックドロップ、192センチ。でもケアももう20年やってますからね。そうですね、ちょうど20年じゃないですか、今年キャリアありますよ。確かにそうですね。武藤敬司が30年、そして太陽系は20年。お、抱えた。この辺り河野のパワーが光っていますね。得意の DDT 来ましたね、今ケアが。さあ、そして今ケアからロブテリーにタッチが交わされました。この鍛え上げられた肉体、体を浴びせていく。135キロ、ブレーンバスターに持っていくか。耐久時間が長い。軽々と河野を持ち上げました。力ありますね。115キロの河野、前に叩き落としていったロブテリー。いや、この選手はもっとブレイクしていい選手でしょうね。肉体も素晴らしいですが、非常にテクニックもあります、このロブテリー。さあ、そしてもう一度河野を捉える。後ろに投げていった。腹筋、胸筋、さらには背筋。河野選手も結構大きいですからね。そうですね、大きい選手ですよ、196センチ。さあ、河野はなんとか青コーナー、レネ・デュプリにタッチを交わしました。まあ、この選手も非常に日本での経験がある選手です。まあ、なんせタトゥーで日本って入ってますからね。そうですね、はい、左の肩の次は日本と。豪快に投げていったロブテリー。ヤコバさん、何かもう主役はロブテリー、他の選手には渡さないとという規約がありますね。みんなそういう思いでね、やっと面白いですよ。さあ、どうするとこの武藤にどうしてもスポットライトが当たりがちですが、さあ、ロブテリー、あーと全員を投げ飛ばしていく。まあ、その中で武藤選手は一番目立ってやるって言ってましたからね。一網打尽とはこのことだ。足を捉える。負けたら引退、何のその。4の字に決めていきます。その技の美しさはもはや芸術、武藤敬司。あー、今後ろから河野が狙っていく。武藤は邪魔以外の何者でもない、そのように不敵に語った河野正幸。今場内からは大ブーイングであります。まあ、武藤さんはそれだけの存在ですからね。はい、武藤を超えなくてはいけない河野の中にはね、もしかしたらそういう思いがあるのかもしれませんね、はい、さあ狙っている、狙っているぞ。射撃だぞ、完璧
璧に決まった、おっとカウント3つのところを河野がこれはレフェリーの足を引っ張って場外に落としました。新井さんこれはいけませんね。デスペラード悪いですね、あさらには坂本そして最後、いやこれ3対3じゃないですからね、3対5ですね、はい、もはやねハンディキャップマッチみたいなもんですから、レフェリーは立ち上がることができません、小松さんこれはいけませんね。いやもうダメです。これでね武藤選手が直接ホール取られたらね、レフェリーはまだ立ち上がれない中で河野そしてレネ・デュプリ完全に武藤をターゲットに絞ったデスペラード、おっとサモア・ジョーがサモア・ジョーに行けと行けと言っているが、サモア・ジョーのその心の良心が芽生えたか、中指を立てた、これデスペラード離脱ですか。そうですね、やはりサモア・ジョー、あと今レネ・デュプリが椅子を持っている、デスペラードにはついていけないというところ、サモア・ジョーが捉えた、椅子を捉えた、本当の強さを見せてやる、これがサモア・ジョーの戦い方。これは全くの計算外でしょう、デスペラードには、ね、サモア・ジョーがデスペラードとの決別。さあそして西良寺と坂本が上にいるが、今リングサイドで、はい、そうですね、サモア・ジョーと河野ですね、これは競争しないというところ、ロブテリーが息を吹き返した。リングの上では赤コーナーの3人、レネ・デュプリを捉える太陽ケア、PK を見せて、これサモア・ジョー帰っちゃいますね、これサモア・ジョー帰りますね、はい、引き上げていくサモア・ジョー、花道の奥、さあそしてシャイン・デビザーもレネ・デュプリにお見舞いした、カットには入れない、アクア滅びる、それをまさに体現した武藤圭司、そしてサモア・ジョーでありました。勝ったのは武藤圭司、久々にこのタッグを組んだ太陽ケアとの勝利であります。小林さん、はい、最後は武藤が決めました。そうですね、サモア・ジョーが、僕はデスペラードに入ったって聞いてちょっとショックを受けたんですけど、やっぱり2005年に相手にやり合った相手が、はい